春への憧れの楽譜、春への憧れ、長々 K596 は、ボルフガングアマデウスモーツァルトが1791年に作曲した歌曲。シューベルトの、ボダイジュやブラームスの、子守歌と共に、ドイツリートの代表的な歌として、民謡のように親しまれている。クリスティアン・アドルフ・オーバーベック子供用歌曲として、春、子供の遊びと共に作曲された。 この曲のロンド形式の主題は、同年に作曲された、ピアノ競奏曲、第27番編露町長の第3楽章からの転用である。歌詞は、クリスティアン・アドルフ・オーバーベックの同詞集、フリッツ・ヒエンの歌の中から。歌詞は5番まであり、モーツァルトは、オーバーベックの原詞を多少変更している。1番の原詞、歌詞、日本語直訳は次の通り。 明治時代から日本でも親しまれている歌曲で、明治昇歌でも、上野の丘という大の歌詞で親しまれていた。現在、日本では、ピアノソロ用にアレンジされたものが、初級練習曲としてよく使われる。明治昇歌前6週この歌曲と、日本語訳詞の01この歌曲と、日本語訳詞の02。ありがとうございます。